皆さん毎日お疲れ様です。龍之介と申します。本日もどうぞよろしくお願いいたします。今回もグリッドを使いまして、この写真の私の愛用の靴を、これを描いていこうかなと思います。今回は構図の話ということで、こうすれば楽に描けますよというようなことを説明したいなと思っております。それでは作業を進めながら合間に説明したいと思います。まず写真の方、 A4 サイズにカラーコピーしております。これにあらかじめ作っておいた型紙でグリッドの線引いていこうと思います。型紙作っておれば端にポイントを打って結ぶだけで簡単にできますので、おすすめです。グリッドの線引けましたら余った部分をカットしておきます。はい、これで写真の方にグリッドの線引くことができました。続きまして画用紙の方にも同じグリッドの線を引いていこうと思います。使用している画用紙はホワイトワトソン紙のサムホールサイズ、少し小さめのサイズとなります。画用紙にまずマスキングテープの方を貼っておきます。それから画用紙の方にも、このグリッドの型紙作っておりますので、これを使ってグリッドの線引いていこうと思います。画用紙のグリッドの線は後で消しますので、なるべく薄いシャープペンシルなどで描いておきましょう。はい、これで写真と画用紙の両方に、グリッドの線引くことができました。写真と画用紙の大きさが違うんですが、どちらも同じ24個の正方形のマスができるように倍率を変えて作っております。はい、準備ができましたら、あとは、両方のマスの位置確認しながら、描いていくだけなので、とても簡単だと思います。それで、構図の話なんですが、私が絵を描く上で大事だなって思うのはやっぱりバランスだと思うんですよね。多少下手でも、ところどころ歪んでたりしても、全体としてバランスが良ければ、それはいい絵だと思うんです。逆に下書きをきれいに描けていても、バランスが悪ければ、それはやっぱり悪い絵になってしまうのかなと思います。そこで絶対に必要だなって思うのは、空間認識能力とかいうものだと思うんです。残念ながら私と同じように空間認識能力の乏しい方は、このグリッドの線活用して描いてみてください。大きくバランスを崩すようなことはなくなると思いますし、何より、書き直しっていうところがなくなると思います。書き直しの時の精神力とか時間の無駄とか、とても辛いので、それは避けたいところですよね。絵を描く上での私のモットーは、頑張らないです。楽しむことは必要ですが、頑張ることは必要でないと考えております。なので、頑張らないで人並みの絵を描こうと思えば、知恵を絞ってやっていくべきかなと考えております。あと、頑張らないイコール失敗をしないにつながると思いますので、下書きをよく失敗される方は、ぜひともこのグリッドの線活用してみてください。きっとうまく描けると思います。そんなことを言ってる間に下書きの方完成いたしました。こんな感じで大きくバランスを崩しているようなとこはないかなと思います。それではこの鉛筆の下書きにペンを入れていきます。いつもはピグマのペンで書いてたんですが、今回はいいものを見つけてきました。それがこの漫画墨汁という墨汁なんですが、これは漫画を描く人が使うものかと思いますが、乾くと耐水性になるみたいなので、これを使ってみたいと思います。まずこのペンホルダーっていうこの棒にこのペンの先をつけて使っていこうと思います。このタイプのペンは使うの初めてなので、すごい楽しみです。それでは墨汁にペンを浸して、これどれぐらいつけるものかわからないんですけど、描いていきたいなと思います。すごく滑らかで描きやすいなっていう印象です。そのまま使うとインクがちょっと濃いめなので、水で薄めて使うのもいいと思います。
こんな感じで漫画墨汁とても使いやすかったです。あとは下書きの鉛筆を練り消しで消して完成となります。はい、じゃあ続きまして、水彩絵の具の方塗っていこうと思います。ホルベインの透明水彩絵の具を使っております。塗り方ですが、明るい色から徐々に、濃くして重ねていって、最後に影のある部分を塗っていくっていう塗り方をしております。水彩画の技法であるウェットインウェットとかにじみとかぼかしはとても難しいので、とりあえず薄めの色を重ねていくっていうので十分だと思います。というか私は今でもまともにはできません。そういうところも無理して頑張らない。最初は塗り絵でいいと思います。塗り絵が上手になってから先進めばいいのかなと思います。靴のスウェードの部分との色の違いは、特に混色とかはしないでベースの色を水で薄めて色の違いを出しております。一通り塗れましたら、ベースの色を少しずつ濃くしていって塗り重ねていきます。今回はプルシアンブルーを足しております。さらにプルシアンブルーを足して、もっと濃くして塗っていきます。それから影の部分を塗っていきます。今回はプルシアンブルーとバーントアンバーを混色して影色を作っております。最後にアクリルカラーのホワイトでアクセントをつけていきます。はい、今回はこんな感じで完成いたしました。なかなかいいバランスで描けたと思います。皆さんもぜひグリッドの線活用して、描いてみてください。今回も最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。頑張らないと言いつつ実は頑張ってまいりますので、よろしければ次回もまたご視聴の方よろしくお願いいたします。皆様お体にお気をつけて、さようなら。